こんにちは。仕事に役立つ文房具のセレクトショップ10の仕事道具店です。今日は文具マーケットというイベントで購入したアイテムを紹介していきます。9月17日に東京の浅草橋で文具マーケットという文房具のイベントが開催されていました。個人で文房具を作っている方や文房具の本を作っている方など、なかなかねお店とかでは出会えないような文房具がたくさん並んでいて、今回は当店も出店者側だったんですが、人が空いたタイミングで買い物しようと決めていました。ちなみに先週雑談動画で作っていたのはこのイベント出店用のディスプレイです。かなり東京出発のギリギリまで調整して、なんとか無事形になりました。当日は朝10時頃に会場に着いて、すでにね電車の乗り換えでもうはちゃめちゃに疲れていて、もう全然会場のタイミングでも値札が付け終わらずで、お手伝いを頼んでた友達にねお尻を叩かれながらなんとかオープンしました。ちなみにお友達はアラモとかオリジナル食器のおしゃれなネットショップを運用しています。概要欄にねリンクを置いておくのでぜひご覧ください。本当にねチャキチャキした友達を持ってよかったなと思ってます。自己反省会が終わったところで商品紹介します。お待たせしました。最初に紹介するのはこの見るからに可愛い猫。めちゃめちゃ可愛い。お手手も可愛い。カニやイカ、そして猫などのペンホルダーが充実しているアーニトルさんというお店です。事前に文具マーケットの出店者をツイッターで調べて、でも買うことを決めていたお店です。猫顔ペンホルダー、こちら330円。他に黒、茶、グレーのラインナップもあるらしい。後半のね空いてる時間に行ったので、すでにこの白猫ちゃんだけでした。十分可愛さは伝わったと思うので、ペンホルダーとしての実力をお手並み拝見。まずは三角軸のペン、こちらは OK。 三色ボールペンも OK。 太めのペンも可愛いお手手でしっかりキャッチしてくれています。他のペン類も特に問題なし、優秀なね猫ちゃんです。手と耳で一生懸命ペンを支える仕組みで、両手両耳の4点で支えているので安定感があり、多少揺らしたぐらいでは落ちないです。次はこちらの万年筆。本体が少し重めで、今回試した中では最重量。ちなみに万年筆のペン先に猫の顔が刻まれています。では猫ちゃんお願いします。はい、しっかりキャッチ。この猫ちゃんの活躍場所は当店のディスプレイです。よくね転がっちゃうボールペンがあったので、それを支えてもらいます。もしまたイベントで出会えたら、他の日本分用にもね買い増しすることを決めました。ぜひ実店舗来た時は猫ちゃん探してみてください。次は文房具モチーフのアクセサリー、イヤリングを購入しました。こちらも事前にツイッターでチェックしていたアイテム。ジスというアクセサリーブランドで、ジスとは面白さと日常使いの基準をクリアした計算通りのアクセサリーブランドとのことです。私は手首に何かをつけていると無意識にねむしり取ってるタイプなので、可愛いバングルとかを横目にイヤリング一択でした。メジャーリボンイヤリング3300円です。細かいメモリが入っていて、端にも金属がはめ込まれていて、かなり再現度高いです。私はピアス穴開けてないのでイヤリングですが、ピアスももちろん売っていました。むしろピアスがメインだったと思います。なんかよく見たら文房具モチーフみたいなねアイテムに心惹かれちゃうお年頃です。着用シーンちょっと悩んだんですが、ちょっと顔アップで失礼します。つけるとねこんな感じで文房具屋店長っぽくなったんじゃないかなと思います。次はこちらのノート。見るからに閉じ方が変わっていますね。広告デザイン制作会社が手掛ける文房具ブランドリプラグというところのです。カレンダーやカードなど紙物を多く出されていました。私が購入したのは名刺ファイル、ログブック1540円。名刺を整理保管できるアイテムです。中のフォーマットはカードを差し込める切れ込みと、そこの横にメモが残せるようになっています。中の紙とか表紙はゴムバンドで留める閉じ方で、いつでもね分解することができます。なぜこのような仕組みになっているんでしょうか。正解は名刺が増えても見やすいようにページの入れ替えが簡単にできるからです。また取り外ししたリフィルは平面なので、スキャンとかねコピーも取りやすいです。
iOS のみとなりますが、専用アプリログブックデジっていうのを使うと OCR 機能で3枚まとめて読み込めてデジタル化できるそうです。ちなみにこのログブックにぴったまり収まる体験記録カードっていうのも別売りで売っていました。読者とかカフェ、バー、アートなどの記録もできるフォーマットです。このログカードに記録してもいいし、カフェ巡りとか美術館巡りのログであればショップカードっていうのがねもらえると思うんですけど、それもちょうどよく収まると思います。表面しか見えないけど糊やテープで接着するわけではなくて、切れ込みにねこう挟み込むだけなので、外せば裏面も確認できるし問題ないと思います。私はイベント出店の記録を残していこうかなと思っています。きっとねイベントの出店回数が増えてくるうちに最初の出店懐かしいなってなるのかなと思って、今から楽しみです。イベントのカード以外にその時いただいたショップカードも収めていきます。別でねお名刺いただいてるんですけど、そちらは保管方法別なので、あくまでショップカードだけコレクションします。ロゴを残すことを後から決めたので、文具マーケットのねカードをもらい忘れてしまいました。ちょっとどう見てもサイズ感が合わない出店者賞をいい感じにカットして貼り付けることにします。次回からもらうの忘れないようにしないと。文房具屋さんっぽく、こういう時におすすめの糊を紹介します。国用のグルー、シワなく綺麗、S サイズで165円です。塗る部分が四角いので角までしっかり塗れます。時間が経つとね角から剥がれる問題を解決します。またこのタイプは水分を抑えアルコール成分が入っているので、紙にね水分が残りにくくて、薄い紙でも紙にシワができにくくピタッと貼ることができます。当店でね販売中ですので、ぜひチェックしてみてください。ではカードの差し込みと貼り付けが完了したので、メモを記入していきます。リフィルは紙製なのでボールペンとかシャーペンでね書き込むことができます。そういえばイベント出店をねもっとやっていきたいなと今回のイベントを通して思って、でいろいろね調べてるんですけど、なんかどのイベントもどこにも出店者募集がなく絶望してます。もしかしてね出店って紹介制だったりするのかなと思うんですけど、まだちょっと他の出店者さんと関係値がないので積んだかもしれないなと思ってます。文具マーケットの第4回はイベント会場でね先行申し込みの案内があったので、もう申し込みました。先着順だったので無事出店が確定してます。1月14日に行きますので、ぜひよろしくお願いします。大阪と札幌あたりもね行きたくてイベントと出店者募集を探しているんですが、どうにも見つけられないので、もし詳しい方とかね情報を見かけた方いたら教えてください。またはここのスペース貸してあげるよという方がねもしいらっしゃいましたら、ぜひそれもお声掛け欲しいです。多くはね払えないんですけど、場所代などをご相談させていただければと思ってます。はい、そんなこんなんで書き込みが完了しました。本当はねシール貼ったりペンでイラストを描いたりしたいんですが、近々気になっているマットホップというペンを購入予定なので、それの使い道として残しておきます。このログブックが埋まるくらいたくさんのイベントに出られますように。皆さんとの出会いを楽しみにしています。お次はこちらのハンコ、タヌキ、かわいいですね。珍しいタヌキだと思って気がついたら手に取っていました。他はコーヒー系のスタンプです。なんかそろそろ私の好みがバレそうな気がしてきました。で、購入したのはハンコルンゴさんというハンコショップ。今回当店の隣のブースで元気いっぱいのねご夫婦が運営しています。設営開始から撤去までずーっと元気ですごかったです。とにかく種類豊富で眺めているだけでも楽しいお店でした。ハンコはサイズで一律のねお値段となっていて、今回買ったサイズは1個550円。デザイン関係のお仕事をされていそうで、絵柄はねどれも可愛いです。文字系、文房具柄、猫、犬と様々なね柄があって、手帳とかログ取りとかに実用的な絵柄もたくさんあります。ということで当店の活用先はカフェメニュー作り。当店は福岡に実店舗があって、そこではねのんびりコーヒー飲みながらサンプル触ってほしいなということで、カフェメニューもご用意してます。私の夫のヘイさんが担当なので、ヘイコーヒーと言います。オリジナルブレンドのコーヒーとか季節限定のドリンクメニューなどがあります。季節限定のメニューは2人でねああでもないこうでもないって言って作ってるので、毎回自信作です。ぜひ遊びに来た際は味わってください。で、そのカフェメニューをデコレーションするのにこのハンコ。
アイスコーヒーとホットコーヒーの柄なので、今はねデコレーションしてますが、次メニューを作るときは普通にアイコンとして使っても良さそうだなと思いました。フロートはねおまけでいただいたので、そのうちこれにそっくりなメニューを作らねばと思ってます。スタンプの押し心地もすごくいいです。この前フライングタイガーのスタンプ買って上手に押すのにだいぶ苦戦したんですが、これは何も考えなくてもね結構綺麗に押せる優しいスタンプですね。では完成したのでメニューを店内に戻します。壁紙もメニューもカメラ越しに見るとボコボコですね。壁紙はメニューで隠すとしてメニューは作り直さないと。というか気がついたらハンコ沼にはまっていたな。最後にハンコルンゴさんとは逆隣のメルモールさん。ドット絵が特徴的でどれも可愛いので10分ぐらいゆっくり悩みながら選びました。メルモールとは雑種犬のメル会長など実在のうちの子たちが店長を務めるドット絵仮想商店街ということで、ドット絵のフレックシールや手帳のリフィルなどが並んでいました。会場設営がねわけわからず放心する私に、福岡の方ですよねと優しく声をかけていただき、お互いにね福岡に縁があることが分かってテンションが上がりました。またね購入品を入れてもらった紙袋もねオリジナル仕様になっています。すごいですね。購入したのはチャームで1個200円。ヒデくんというワンちゃんでチーズ屋さんを営んでいるそうです。もう1個はミミちゃんというワンちゃんが営む画材屋さんのパレットです。どのキャラクターもね実在するがゆえにその状況からストーリーを作ってアイテムが展開されています。私は今回ちょっとストーリーを無視して購入しちゃったんですけど、今後はヒデくんとミミちゃんを軸に買い増ししていこうと思います。利用用途はお店の鍵とかお店のシャッターの鍵、あとお店のガチャガチャの鍵と、あと自転車の鍵、金庫の鍵、家の鍵、あとは実家の鍵とかね、なんかいろいろと鍵が多いので目印になればなとよく使う2つの鍵にチャームを取り付けようと思ったんですが、ちょっと鍵のパーツとチャームのパーツがね相性悪くつかなかったので、今度はね鍵につけられるように小さい輪になったパーツを買うことにしました。それまではねキーリングに通しておくことにします。絶対ね可愛いと思うんで早くつけたいなと思ってます。最後までご覧いただきありがとうございます。気になる文房具屋さんが見つかったよっていう方はぜひぜひ高評価といいねを、一緒だね、登録といいねをお願いします。またね。